はい。はい。もう一個。反対。そうそうそう。上手じゃん。将来何になるの？まだもう少しもう少し。反対だよ。そうそうそう。取れた。はい。ちゃんだい。はい。はい。まーちゃんタイ取ってあげて。取れたよ。危ないよ。まだ待って。はい。これこっちこっち。新しいタイつけるからね。かばちゃんもう一つ。取ってるよ。そのままちゃんに渡してあげて。一個。はいどうぞ。一個ずつ一個ずつ。はい。ショコショコって音聞こえない？大丈夫？大丈夫だと思う。はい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 。まだまだつけてからゴリゴリってつけてから。穴が見つからないぞ。これなんだよこれ。はいな。あだ、入った入った。はいはい、渡して。手黒くなった。うん、洗わないと。クラス大丈夫だよ。そう、手黒くなってるよ。そう。マッコイさんの真似してるの？へえ。はい、反対今度。はい、今度反対。意外とタイヤ切れるね。うん。タイヤ綺麗？こっちのほら、冬タイヤ。綺麗とかじゃね、溝なんじゃない？どっちかというと。溝です。反対。石ころ詰まってるね。そうそう。走ってば取れると思うけど、取れないやつはやった。もう一個緩んでるよ。ここもだよ、ここ。これ忘れてるよ。やったーじゃないよ。そうそう、上手上手。よし、オッケー。はい、いいよ。はい、完成。